いい罠が釣れましたね。なかなかのグッドサイズです。まあ尺はないんですけどね、まあ23、4センチぐらいですかね。今日はかなり餌に対する反応がいいので、大釣りが期待できるかもしれません。まあ、この調子でね、バンバン釣り上がっていこうと思います。はい、かなり綺麗な黄金岩が釣れました。もう本当に金ピカというかね、黄色ですね。いやー、いい色してます。
今回最大サイズの27センチですね。面構えがいいですね。うん、でかいです。はい、じゃあ、今日の釣りが終わりましたんで、釣ったイワナの塩焼きと、あと今回はねじりパンっていう、簡単に作れるおやつなんですが、ちょっとそれに挑戦してみたいと思います。今焚き火を、起こしましたんで、火がもうちょっと安定したらね、魚を火にかけて、でその間に、ねじりパンの準備をしていきたいと思います。はい、塩焼きの準備ができました。塩焼きはちょっと時間がかかるんで、先に仕掛けておきたいと思います。でこの間にね、ねじりパンの準備をしていきます。はい、ねじりパンといってもですね、作り方はいろいろあるんですが、今回はその中でも一番簡単というかね、適当に作れるものを紹介したいと思います。まず準備するものはこれだけ、ホットケーキミックスの素です。ホットケーキの素ですね。これをだいたい 150g ぐらい、ジップロックに小分けして持ってきています。でこれに水を加えてドーナツ生地ぐらいになるまで、耳たぶぐらいの硬さですかね、そのぐらいになるまで、こねていきたいと思います。ですね、さっきのホットケーキミックスに水を加えて、適当に混ぜて、で、焼く直前の形に持ってったのがこれになります。ちょっとね、かなり出来がひどいんですが、大事なのはね、味ですからね。この状態で、焚き火に当てて、くるくる回しながら焼いていこうと思います。ちなみにこれは木の棒にアルミホイルを巻いてあります。反省点はね、いろいろあるんですが、ちょっとそれは食べてからにしましょうか。じゃあ焼いていきます。上手に焼けました。はい、ねじりパンが完成しました。
結構焦げた部分もあるんですが、結構美味しそうな焼き色になりましたね。本当に形が悪いんですが、これはちょっと次回からの改善点ということで、ちょっとね味の方を見てみたいと思います。あれですね、ホットケーキの味がします。うまいかと言われればホットケーキなんですが、まずくはないですね。はい。渓流で、手軽に作れるおやつとしては上等なんじゃないでしょうか。はい、ねじりパンも食べ終わりましたんで、口直しといっちゃなんですが、イワナの塩焼きを食べていきたいと思います。いや、こっちは文句なくうまいですね。ちょうどいい焼き加減です。背中の肉が最高ですね。